はい、おはようございます。お疲れ様です。ともにきともさんです。こんにちは、どうもどうも。今日はですね、日曜日です。はい。ほんで、今からね、散髪行きます。はい。今日はね、散髪の日なんで、はい、今日の動画はですね、散髪屋さんまでの、ドライブ動画です。はい。ドライブ雑談動画です。はい。すいません。はい。はい。ではちょっと行きます。よっしゃ。はい、それでは出発します。はい、右よし、左よしの散歩のおじちゃん、よし、オッケー。なんかこのタントね、エンジンかけて出発するやんか。ちょっとこう加速したらなんかね、ヒュルルルルルっていうね、イオンがCVT の音やと思うねんけど、まあ、それは CVT の音は分かんねん。ヒューヒュー言うとなんか掃除機ダイソーみたいな音になっとるんだけど、そうじゃなくて、なんかヒューってなんかこういかにもイオンみたいな音がするね。でもそれはエンジンをかけた直後、出発した直後だけやね。1回だけ。何か分からへんな。でもその時しか起こらへんから、整備屋さん持って行ったって説明しようがないっていうかそう、その症状が出えへんかったら伝えられへんやんか。これ僕だけかな、気にしすぎ症候群出てんのか。でもマジでなってんねん。こう窓とか開けたら聞こえんねん。イルルルって言って、何やろなんか取りつかれてんのかなまあまあ今んとこね、なんか支障があるわけでもないし、その音が1回鳴るだけやから別にいいねんけどな。ベアリングではないと思うね。ハブベアリングはこの間変えて、またそんな音としては多分 CVT かな、ミッションやと思うねんけどな、分からんねんけど、もしなんか同じね L375 タント乗ってる人で一緒の症状出る人いたら教えてください。こう走った時にヒュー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 っていうやつ、もしね出てる人いたら教えてください。僕もなるよっていうのがあったら。セレナいいね、かっこいいね。程よい車高ダウンにインチアップ決まってますよ、セレナ。朝テレビつけとったらコマーシャルで見たんやけど、あれですね、とうとう出ますね、新型ムーブ見張りましたあれ新型ムーブ、あれすごいな。あれどうなん、あれ。まあ分かりやすく言ったら、顔はムーブやねんな、シャープな感じだけど後ろはタントみたいな。ムーブってなんかもっとキュッとこうコンパクトなスタイリッシュなイメージあったけど、結構ね、このハイト系のハイト系系のね、このタントみたいな感じで後ろボコンってでかいのよ。あれすごいな。ムーブとタントがね合体したみたいなデザインだったね。しかもなんか雑誌で見たけど値段もねだいぶ安いですよね。あれ確か1万 A グレードでも200万切ってるんですよね。185万。あれもう発売したんかな、今日かな、昨日かな。まあ僕はねタント派なんでね、ムーブにはあんまり興味ないんですけど、ムーブも変わっていくなぁ思って。なんかタントもね、今年秋冬か来年春に新型になるんですよね、確か。モデルチェンジするみたいですよ。なんかEV 車両になるってね。いよいよタントが EV、 軽自動車で EV ってどうなんやろ。そんなになんていうの、パワー稼げんのかな、モーターで。モーターとエンジンの補助なのかな、よくわからんけど。
だいぶ進化しそうやね。だからもうそれ何代目になるの？僕のこれ2代目やろ。で3代目4代目5代目なんのかな、次のが。マイナーチェンジとか抜きにしたらねまあ僕はねもうこの2代目担当に続婚なんでね、ずっとこれ乗りますけどね。まあ買えないっていうのもあるんですけどねまあそれもあるんですけど、まあでも続婚ですね。形が好きなんでね、形とかヘッドライトの形状とかね、もう全部好きですね、この車は。でこの車を買ったんが5年前なんですよね。とある中古車屋さんで買ったんですよね、大阪の伊丹市いうところの。たまたま見つけて、たまたま夜行って、でもうお店閉まっててんけど、電話したらそこの社長が今から出しますわ言うて、わざわざ家帰ってはったんで出てきはって、で見せてくれはって、ほんで試乗させてもらって即決で買おうで買ったんですよ、5年前に。それをなんでか言うたら、その前に乗ってた、新車から乗ってたタント、これと全く同じやったのね。全く同じ仕様、ホイールも一緒、全て一緒、グレードも一緒、色も全部一緒やったから、僕はもうなんか再買や思ってもう買ったんですよ。で今5年乗ってるんですけど、僕ね、まあタントはもちろん一番好きなんですけど、もう1台すごい好きな車がありまして、それがトヨタのアリストなんです。初代アリスト、一応アリストなんですよ。それ22、3の時に乗ってたんですけど、まあそれはもうちょっと維持費が高くて手放した。維持費じゃないわ、あれ何やったかな、ちゃうわ、飽きたんですよ。アリスト乗って飽きたんですよ。飽きてセンチュリー買ったんですよアホみたいにそうほんでアリストは未だに乗りたい。ほんでこの間ネットで見てたら、もう僕好みのアリストがあったんですよ。うわーって、これは俺好みやと。もうまあグレードもそうやし、程度走行も44000やし、でちょっとカスタムもしてあったんですよ。僕好みにカスタムしてあったんですよ。うわーめっちゃ欲しいなー、めっちゃ欲しいと思って販売店見たら、このタントを買った同じ販売店やったんですよ。5年前にこのタントを買ったとこにその僕の好みのアリストが売ってたんですよびっくりした。あれって思って、俺この社長知ってるやんで LINE も交換してるからね、そこのお店の社長は知ってるんですけど、なんとどんだけ俺好みの車を売るねんって思いながら、そうで、うわーどうしよう、セカンドカー持つか。いやセカンドカーにアリストって贅沢すぎるっていうか、俺維持できひんだと低所得者やのにね無理やと。アリスト30年前の車やけど乗ったらやっぱ3リッターやから、で古い車やんか、単純計算で毎月プラス5万ないとあかんねん、アリスト代だけで。あと5万車代のけてやで、ローンとかなしやで。あと5万きついな思って、ちょっと泣く泣くね断念してるんですけどね。よっしゃ着いた。はい、いつも行く美容師さんとこ着きました。はい、それではちょっとね散髪してきます。はい、今日の動画はこの辺で終わりたいと思います。また皆さん次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。バイバイ。